SS 理数科学1、酸化還元反応の最後に電気分解について学びます。これは塩化銅水溶液を陽極を炭素棒、陰極を白金として電気分解している様子です。この電気分解を例にとって、電気分解について解説をしていきます。電気分解では正極につながっている電極を陽極、負極につながっている電極を陰極と言います。つまりこの場合は炭素棒が陽極で白金が陰極ということになります。電解質の水溶液などに外部電源から直流電圧をかけると通常起こりにくい酸化還元反応が起こります。このことを利用して行うのが電気分解です。先ほどの塩化銅水溶液の電気分解についてさらに詳しく見ていきましょう。電解液であるこの塩化銅水溶液の電離は次のように表すことができます。塩化銅は銅イオンと塩化物イオンに電離します。それではそれぞれの電極の反応について見ていきましょう。先ほど見たように電解液は、銅イオンと塩化物イオンが含まれています。陽極はプラスの電荷を帯びていますから、負の電荷を帯びた陰イオンである塩化物イオンが集まってきます。塩化物イオンは酸化され電子を放出して気体の塩素になります。ここでは塩化物イオンは電子を放出しているので酸化されたと言えます。一方で陰極では負の電荷を帯びているわけですから正の電荷を帯びた陽イオンが集まってきます。ここでは電源の負極から出てきた電子が吸収され金属の銅が生成します。つまりこの銅イオンは電子を吸収していますから還元されたということができます。全体としてこの辺々を足すとですね、こういう酸化還元の反応式を書くことができます。こちらが塩化銅水溶液の電気分解を模式図で表したものです。陽極の反応です。陽極では負の電荷を帯びた塩化物イオンが集まってきて、ここで酸化反応が起こって気体の塩素が発生します。この酸化反応によって放出された電子は導線を通って正極に入ります。一方で負極から出てきた電子は陰極に集まり、陰極は負の電荷を帯びます。そこで水溶液中で正の電荷を帯びた銅イオンが集まってきます。銅イオンは陰極の電子を受け取って還元されます。そして金属の銅になるわけです。それでは塩化銅水溶液の電気分解を動画で見てみてください。電気分解とは、電解質の水溶液などに電気エネルギーを与え、酸化還元反応を起こすことを言います。炭素棒を電極に用いて、塩化銅に水溶液を電気分解してみましょう。
電源のスイッチを入れ電流を流すと、陰極には電源から電子が流れ込み、陽極からは電源へ電子が流れ出ていきます。それぞれの極でどのような反応が起こるでしょうか。陽極では水溶液中の塩化物イオンが電子を失って気体の塩素が発生します。これは塩化物イオンが酸化される反応です。陰極では水溶液中の銅イオンが電子を受け取り、銅が析出します。これは銅イオンが還元される反応です。もう一度全体の反応を確認してみましょう。陽極では塩化物イオンが酸化されて塩素が発生しました。陰極では銅イオンが還元されて銅が析出しました。電気分解全体の反応式はこのようになります。陽極で塩素が発生していることを確認してみましょう。水で濡らしたヨウ化カリウムでんぷん子を発生している気体に近づけてみます。青紫色に変わりました。塩素は酸化力を持つ気体なので、この反応が起こります。発生した気体が塩素であることが確認できました。次に陰極の銅を確認してみましょう。赤茶色の銅が炭素電極の表面に析出していることが確認できました。
それでは電気分解と電池の関係について見ていきましょう。まず左側が電池です。電池には負極と正極があります。負極では酸化反応が起こるので電子が出ます。負極から出た電子は導線を通って陰極に入ります。陰極ではこの入ってきた電子を受け取る反応が起こりますから、ここではつまり還元反応が起こるわけです。続いて電気分解の陽極では、ここでは酸化反応が起こります。そして陽極から電子が放出され、電池の正極に入ります。ここではやってきた電子が何らかのものに受け取られますから、ここでは還元反応が起こるということです。ポイントとして覚えておいてもらいたいことは、電池のマイナスがつながっている電気分解の電極がマイナスです。負極につながっているのが陰極です。同様に電池の正極につながっているのがプラスの陽極ということになります。マイナスとマイナス、プラスとプラスがつながっています。そして電流は正極から出て陽極に入り、陰極から出て負極に入りますが、電子はその逆で負極から出て陰極に入り、陽極から出て正極に入るという関係になっています。このことをきちんと整理しておいてください。次は SS 理数科学1、33になります。